非常に強い勢力で八重山地方を通過した台風3号。県は今日、災害対策本部会議を開き、被害状況の報告が行われました。今日県庁で開かれた災害対策本部会議では、台風3号による人的被害はなかったものの、石垣市での倒木や与那国町で電柱が倒れるなどの被害が報告されました。農作物については、石垣市や宮古島市でサトウキビやオクラなどの一部で被害があり、金額などの詳細は確認中としています。玉城知事は台風シーズンを迎えたばかりで、今後も事前の備えをするよう呼びかけました。